そろそろ来るかな。だと思うけれど。どうしたの、リサ。何か嫌な予感？やめてくださいまし。何ですの、久保田さん。助かると分かったら、また前までの心配性が出てきましたの？言いたくないけど、マヤヤもちょっとそれは思ってる。姫路もなのか？したわね、あれを。てめえら、よくも地下の施設をぶち壊してくれたな。あそこはな、俺にとって大事な場所だったんだよ。どんなの、マヤヤたちの知ったことじゃないよーだ。黙れ、絶対許さねえ。落とし前はきっちりつけさせてもらうぜ。てめえらの命でな。行け、お前ら。すごい気迫。ゾンビがこれほどの意志の力を持っているなんて。でも勝たなくちゃ。ああ、最後にまた面倒な。戦争で最も計算できないものは正義である。これは侮れませんわよ。ここまで来たらやるしかないでしょ。私の輝きは増していくのですわ。ザクを倒した程度でいい気になるんじゃねえぞ。てめえらの地獄はな、これからだぜ。お前ら出てこい。初めから私たちを出せばいい。ザクは役に立たないのだからな。どうせ負けるのよ。どうせ負けるんだから、負けるぐらいならやってやればいいのよ。あひゃひひひゃ、花火の材料いっぱい、お腹に火薬詰めて火つけて、どっか。あなたたち、ちゃんと私の言うこと聞きなさいよ。やっと私らの出番かよ。コッピーたち、やっぱり出てきたか。たとえ何が来ても